一気にかかりそうだ。やばいやばい。こんにちは、アジーンです。今回は粘土で作ったピカチュウドーナツとクリアスライムを混ぜて粘土スライムを作っていきたいと思います。
ここにクリアスライムを垂らしていきたいと思います。どうだ、お、来てる来てる。一気にかかりそうだ。やばいやばい。ちょっと理想と違う。どうしようどうしよう。もっとふわーっとこう綺麗にふわーっとかかりたいんだけどな、ピカチュウの上に。まだこのスライムもそんなに数時間しかね置いてないので、ちょっとまだね透明感があれかな。わあ、危ない危ない。まんべんなくこのクリアスライムをちょっとねかけます。ピカチュウがスライムでコーティングされました。もう一杯このクリアスライムあるんですけど、どうしようかな、足りるかな。ちょっと足りなさそうなところにちょっとかけます。本当はもっととろーっとねこういってほしかったんですが、はい。ではピカチュウをスライムと混ぜていきたいと思います。うおー一生懸命作ったけど潰します。うわー、何中、やばいやばい、ピカチュウじゃなくなってきた。うわちょっとこれねやりにくいので置きます。スライムすべて混ぜ終わりました。結構黒と赤色が混ざりにくくて、こう何度もねこうやって部分的に混ぜました。結果イエローではなくからしのようなマスタードのようなスライムになりました。本日もご視聴ありがとうございました。